役員連絡会の概要についてお話をします。冒頭、門川大作京都市長より当選の当選御礼の挨拶がありました。4選目で、党の推薦はなかったものの、推薦同様の手厚い支援と多くの国会議員の応援に感謝の言葉がありました。幹事長のご発言は後ほど幹事長にお願いします。次に岸田政調会長から、今週木曜の精神で新型コロナウイルス対策について、党の緊急提言を議論するとの発言がありました。次に鈴木総務会長から、本日の総務会で自衛隊の中東派遣について、万が一不測の事態が生じた際の党と政府の対応や手続き等について、岸田政調会長から報告をしていただく、との発言がありました。その他でありますが、2月5日、食の国福井フェアについて、稲田会幹事長代行から報告がありました。それから2月6日、富士の介と県産酒、県産果実を使ったスイーツを楽しむ会について、森谷博史副幹事長から報告がありました。最後にですね、京都市長選の御礼が西田京都府連会長からありました。私からは以上になります。小倉さんでございます。昨日の役員会で安倍総理から補正予算の成立に関して、党役員の協力に対して謝意がありました。引き続いて来年度予算について年度内成立に向けて党と協力して党政府ともに頑張って、国民の期待に応えたいということでありました。また新型コロナウイルスの対策につきましては政府として感染防止に全力を挙げるとともに協力された皆さんの健康管理にも万全を期するということであります。地方経済に与える影響等につきましても予備費の活用も視野にして、躊躇なく対策をしていきたいとの総理のご発言がありました。党としてもその方針、その方向で協力をしたいと思っております。本日、総務会において政府からヒアリングを行い、対策を協議する方針でありますが、今後、皆さんのご協力をお願いを申し上げていきたいと思います。私からは以上ですが、ご質問があればよろしくお願いします。はい、TBS の小林です。新型コロナウイルスに関連して、質問させていただきます。二階幹事長は先日、香港メディアのインタビューに対して、親戚の人が病になったという表現を用いて支援する考えを示されました。それに対して中国のネット上ではシェイシェイと感謝の気持ちが溢れているということですけれども、改めて今後中国に対してどのような支援をしていくべきと幹事長はお考えでしょうか。これは中国のメンツもありますからね。中国側の要請があればそれに従って政府と協議して適切な対応を仮面で TBS の小林です。日本の国内でもこのコロナウイルスの感染の拡大に伴ってマスクが不足し始め品薄となっています。政府は昨日の予算委員会でですね、マスクの増産をメーカーに対して要請していく考えを示しましたけれども、幹事長としてはこのマスクの品薄に対してはどのように対応していくべきとお考えでしょうか。マスクの問題についてはマスクを作っておる会社はですね、こういうことが話題になった瞬間に増産に励む、それくらいのことは日本人に知恵があります。政府や党がごちゃごちゃ言っていかなくたってマスクの会社はマスクでやります。こっちがそのおせっかいにマスク生産どうですか、間に合ってますかね、その叱られちゃう。はい、他にありますか。はい、NHK の関口です。先
ほど課長の発言にもありましたが、まあ、その総理も地方経済への影響についてですね、予備費の活用も視野にということですけれども、官庁としては具体的にその地方経済のこの、影響に対する対策としてどのようなことを必要とお考えでしょうか。今直ちに、その必要性においてはですね、内陸をしっかり見て、そうしたことに対して対応する必要が生じた場合に、間髪を入れずに対応していくという構えが大事だ。今からこれを大げさに想像しく、政府や党が訴えるということではなくて、ことの状況に応じてですね、適切な対応を速やかに取っていくということが大事です。はい。昨日の会見でも一部話出ましたけれども、今回のコロナウイルスの対応をめぐって憲法改正の必要性を訴える先生方もいらっしゃいますけれども、緊急事態条項の設置含めて幹事長としてはその必要性についてどのようにそういう議論をすることを含めてどういうふうにお考えになりますでしょうか。まあ憲法改正の問題については常から常に議論をしていく必要があります。コロナウイルスの問題で直ちに憲法を改正しなきゃいけないという判断は我々はまだそれに対して十分にお答えする用意は持ち合わせでは。他にありますか。はい、NEC の担当と申しますが、はい、自衛官の、中途派遣の関係で、その不測の事態がその生じた場合に党としては、どのように対応していくかになるんでしょうか。党は政府とともに、しっかり必要に応じて活発に入れずに対応していく、そういう心の準備はあります。今直ちに何をするか。よろしいですか。はい、どうぞ。はい、日本経済新聞竹内と申します。二酸化炭素の排出などに課税するカーボンプライシングについてお聞きします。今朝の衆院の予算委員会で環境大臣が、議論の深まりに期待したいという発言をなさりました。欧州などでも、環境に配慮した形での税制の導入は相次いでおりますけれども、日本でもそうした税制の議論の必要性についてはどうお考えでしょうか。今後どうこう見守っていきたいと思います。どうぞ。はい、産経新聞ひろゆきです。新型コロナウイルスの関係ですけれども、今年開催の東京オリンピックへの影響が懸念されておりますけれども、党としてはこの開催に向けてどう対応していくか、また東京都のとの連携をどう対応するか考えます。関係者の頭の中ではですね、そうしたことを念頭に入れて、いろんな対策、対応を考えていくというのは当然だと思います。まだ我々の段階ですね、東京オリンピックをどうか、どうするか、そういうところは少し飛躍しすぎてるんじゃないか。もっと美味しいで考えてみたいと思います。よろしいですか。はい、じゃあ以上で幹事長の会見を終わりにしたいと思います。ありがとうございました。